はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。ドラクエビルダーズ2パート26やっていきたいと思います。ブルーなんだっけブルー鉱石みたいなやつをちょっと取りに、行かなきゃいけないんですけど、ちょっとどこ行けばいいんだっけ。ペロの電飾でしょ、ブルーメタルか。あ、どこにいる。踊る宝石って言ってたっけ。踊る宝石はそもそもどこにいるんだっけ。踊る宝石がいるところは古代神殿ではない。キノコ群生地のとこだっけ。あれどっから行けばいいんだっけ。ちょっと待ってもう一回行動の仮想に行って話を聞いてくれと。仮想ってどこ。南西行動、あれどこにいたっけ。あいつ、あの印がついてるところかな。とりあえず飛んで行ってみましょう。こっちの方、なんかすっげえ遠いとこにいるんだけど。わっ、メタルスライムがいる。ちょっと倒そう。メタルスライムってさ、ハンマーで倒せんのかな。聞いてる。うわ、めんどくさ。追い詰めた。いや、なんかさ、あれで追い詰められないかな。あれ作って、壁作って。ただ消えないね。あのちょこまかちょこまかするけど。よし、1015か。めっちゃ経験値持ってんな。あれ、お前ら何掘ってんのこいつ、これまあいいや。今度ブルーメタルが欲しいんだよ。お目が高いじゃない。私も大好き。当たりを探してみたんだけど全然見つからない。ここから東にある坑道のど真ん中の岩の中。どれだそれ。金と同じで岩の壁の奥に隠されている。どうやって探す気。やまびこの笛、音符が青く反応する。なるほど、ここから東ってことはこっち。こっちの方道は続いてるね。骸骨剣士がいるな。ちょっとあいつは始末しておくか。粛清する。それはこちらのセリフだ。そろそろ俺もレベルが上がるんだ。まだ上がらない。ではちょっとやまびこの笛を吹いてみましょう。ん、こっちか。ちょ、爆弾を持ってこよう。近くから聞こえる。ちょ待ってね。爆弾ほいほい。あ、しまった。なんか置くところが変になっちゃった。まあいいや。勝てえなこれ。向こうとつながりそうだけどね。なんか爆弾置いた方がいいのか、掘ってった方が早いのか、どっちだろう。あ、間違えた。まあいいや、ついでだ。あっちの方か。これ話しちゃうんだよね、指導に。しかもさ、音色が終わるまで話が進まないから。ハンマーで行こう。近くか。こっちの方か。なんかすげえつながっちゃいそうな感じなんだけどな。どうなってる。ちょ、もう一回。あっちか今度は。もうこっちね。あれ、なんか青くなってる。あ、ここに出てきただけじゃん。あ、こっ
ちがなんか青くやっぱ光ってるわ。ここか、ちょっと待って、メタルスコープを見てるのがいいな、一緒に。え、なんだ、なんで光ってるんだ、青く。あ、あれがただ光ってるだけ、これが。そういうこと光るツタの実が光ってただけ、ちょっとわかんねえな頑張ってくれ指導。あ、こっちか。近くてさっきから近いよね。もうこれは適当に掘り進んでいくしかない。こうやって間に薄グレー岩が半端なく。いやー、わかんねえな。結局また向こうに繋がっちゃいそうだけどね。え、どこ？近く、この下？下ってどうやって掘ってく？これでいけるかな？しっけ120も食らってんだけど、あいつすまん。え、下を掘り進む？そんな？超めんどくせえ。どんどん下に行くのか。大丈夫かこれいや、分かった。こんな狭いところで。え、どうなってる。かなり近く。あー、でもやっぱり仮想ってことか。ちょ、話すになっちゃうんだよね。もう少し下に行ってみよう。いや、本当に合ってんのこれすげえなんか無意味なことしてそうな気がするんだけど。一回広い空間を作って、ん、どこだ、やっぱ上だなもうちょいがあっちか、近くになっちゃった。間違えた。高さ的にはこの高さでいいのかな。かなり近くなってる。あったー、こんなわけわかんねえとこにあんのか。え、いける、ちょっと、うおー、こんなレアなの？ちょ待って、足場を作らなくては。ちょ待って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 、ドン。あ、これでいけるわ。いや、こんなにないもんなんだ。鉱脈とかっていう世界じゃないのかな。もう本当に一かけらしかないみたいな。ペロの転職、キャー、踊る宝石、ブルーメタルを見つけたのね。何に使う気？ペロちゃん、電飾、何よそれ。
貴重な宝石で作る素晴らしいもの、見てみたい。ジュエルン、あんたの町に連れて行って。え、ついてくんの？ちょっと待って、もうちょっと回収しときたいよ、せっかくだから。よし、これこう、うわー落ちたくそ、だいぶ下まで来ちゃったか。こっから法律審査行こう。一応結構大量に持ってった方がいいよね。これは自力で集めないといけなそうだからな。本当にこの一区画しかないんだね。21個か。まあ、30個くらいじゃあ持って帰る。あお、ちょっとブルーライトも発掘してくれい。いやもうこのさ、いらないはいらないんだよね、もう取り分。金88、金がなんだかんだで一番取れてる。もうゴールドラッシュが近づいてるってことか。なんかもうめんどくさくなったからこれでいいや。足りなくなったらまたここに来よう。じゃあ拠点に帰ってペロの電飾作りましょう。仲間に入れて、はーい。ここがミカミックスちゃんの町。行方不明だったゴルドンもいるじゃない。お、友達か。筋肉という素敵な宝石がたくさんある。どうやって貴重な宝石を集めたの？いや、自力で集めたんだよ。私が目をかけてる最高のお宝を探し出せるかも。いつかきっとお宝探しをお願いする時が来る。まだあるの、お宝なんて。なんと踊る宝石が仲間になった。モンスターってどこで寝るの？ゴルドンはそのまま寝てるけどさ、お前の部屋を作ってる余裕はないぞ。いや、よかったねーって言われても。ちょっと俺はペロの電飾を作る今から。なんだこいつら。これ1個でいいの？ブルーメタル1個で十分じゃん。うるせえな本当にこいつら。何なんだあ、ここの金が大丈夫だね。そう、生産工場をねちょっと作ったんですよ。ここに4つ。ここでもうガンガン生産していきます。あ、ペロの電飾を作って置いてくれってどこへ。え、どこに置くのこれ。あー、いっちゃん上か。もう夜になるな。でも電飾が生えそうだね。ここにドン。なんか違う。え、どこに置くのこれ。こう、よし、 OK。 ワープしてきた。お前タオル1枚で。ほい、プールに踊り子のステージと電飾を置いてくれたペロちゃん。ダンスを披露するための準備ができた。貴重なブルーメタルをあんな風に使うなんて。一生懸命ハッスルダンスを踊る。俺早くダンス見たい。まだダメ。パーティーを開く約束。パーティーいつやんの。お、地震。この気配悪い予感がする。敵かみんなすげえな
新しい武器とか特に手に入ってないし、レベル17か18にしてから行きたかったな。薬草2つしかないけど、みんなに任せれば大丈夫かね。強い気配が近づいてきてる。プールの完成を見ていよいよここをぶっ壊す気らしい。ひょっとすると敵の中にメドーサボールがいるかもしれない。よし行こう。超嫌だこの配置が嫌なんだよね俺。一応銀の壁をね、あの向こう側に配置はしてあるんだけど、銀の壁でも一瞬で破壊されるからね。ぐっちゃぐっちゃあ、来たか。下に降りてきたところをダメだ。あ、混乱してる。ちょっと待って、お腹減ってる。あとちょっと待って、めっちゃ長い。行って行って行って、これやべえな。みんな結構きついぞ。ちょっと待って、これあのお腹減っちゃった。一応この時は止まってるか。これと、あ、このステーキもちょっと取り出そう。食べて食べて、よし行きまーす。まあ、この混乱最悪なんだけど、みんなやばいな。やばいやばいやばい、全然動けない。うお、みんなやられてる。一筋縄ではいかないな今回の戦いは。いけ、あいつもやられたし。助けてほしいっす。仕方がない、ヒットアンドアウェイで。やばい、これやばいんだよな。やばいやばいやばい、まさか戦闘でここまでやられるとは。いって、これはマジでやばい、死ぬぞ。うお、つえ、レベルが足りない。どっから開始前に戻りますか。はい、こっからか。まあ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 、復活した。薬草の数が足りないのと、レベルをせめて18にしよう。じゃあ外の敵チャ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 っと倒せばレベル18になるっしょ。あと薬草だね、薬草も大量に作んなきゃ。でお腹は 100% にしていこう。こいつぶっ倒す。よし、薬の葉15個。さそりを倒さないと全然経験値にならない。まあいいや、いるやつを倒すか。よし、レベルアップ。一応18にしてから行こう。最大ヒットポイントしか上がってないけど、あ、なんか武器をひらめいてくれるとすげえ嬉しいんだけどな。あ、鉄の鎧か。これはこれでいいや。だいぶ防御力が上がるから。よし、じゃあこれでいこう。まだ別にレベルはマックスになってないんだよな。前回のところがレベル10でマックスだったよね。ちょっと鉄の鎧を作ります。今鎖片びらから中上がるか。でこれを装備して、かつちょっと薬の葉でもいいや、15個使っちゃおう。薬草、毒消し草ってさ、毒しか治らないよね。混乱が厄介なんだよな。あとちょっと食い物もらってきます。ちょうだい食い物。その代わり肉をここに入れて、極上焼ききのこ、ステーキがんな、これ全部もらっちゃおう。よし、攻撃力アップ、これでいこう。しかも慎重にいこう。とはいえまずは外に出る。外に出るのがちょっとめんどくさいからね、これ。とー、しまったしまったしまった
もうぐちゃぐちゃだけどしょうがない。でここに出るんだよね。ためとこう。頼むぞ。もう俺はここでスタンバっておく。来た。てかさ、爆弾ってどうなの？なんかわかんねえ。味方も食らってるよね、爆弾。うわ、みんな、いや、しまった。あれだ、ミステリードールだ。混ざってるわ、ミステリードール。多少もうゴール要素しかない、これは。で、約束。こいつの攻撃力が高すぎる。それか最悪もう爆弾置いてさよなら爆破テロを起こすしかない。ほらどうだ、一応聞いてはいるな。よし、うちの戦力も壊滅的ダメージを受けてるけど、あいつは構えたらもうちょっと撤退だな。オッケー。シドウは結構元気。シドウ最近のことはまあなんとかなるわ。でこいつか。あ、なるほど、これか。待って、攻撃力自体はそんなに高くない。ゴリ押す、回復しよう。もうちょいか。いって、よし倒した。あとはじゃあ格好撃破、みんなのヒットポイントも回復してきたね。ミステリードールがちょっともう一回来るとかなりきついんだよな。いや通常攻撃の場合はもうゴリ押すしかない。で必殺技は使えるけど、これはボスに取っとこう。てかボスが出てくるか分かんないけど、残り3体か。520かなりやってんな。あ、荒くれが復活している。これもちょっと待って、逃げろ。よし、 OK。 今か。ん、これってどっちだ。普通の攻撃は通ってる。あ、普通の攻撃とか通るわおお、攻撃できたりとかそんな大したことない。ゴリ押せんなこれ。あ、でもこれで敵は終わりか。まだメドサボールは来ないや。じゃあいいや、使っちゃおう。1050でかなり強い。よし、いやーなかなかの激戦だったね。混乱がすげえ厄介だった本当に。メドーサボールはいなかった。ペロンのダンス大して修復されじゃねえ、壊れてないからね。修復も楽でしょ。で、いよいよパーティーを開くとき、OK。新しい衣装まで作って髪まで染めてやる気満々。ハートが散らばってる。
なんでアラクレがいるんだよ。そこはさ、あれだろう、バニーちゃんだろう。なんかめっちゃ盛り上がってんな俺。一人で。右の人たちあれ見えてんの？見えてなくね？あ、来た。で、どうすればいいんだ？あ、マスターさんに話しかけんのか。ゴールドラッシュが戻るのはまだ少し先。再び物を作る幸せをあなたに教わりました。うちの娘はあげられません。口説き落としてあなたの空っぽ島に連れて行こうなんて絶対しないでくださいね。はいはい。で、あとあっちか、ゴルトンか。俺のさ、工房にいるんだけど。いや、ちょっと壊れる工房が。暴れるな。俺壊れそうって、工房が壊れそうだよ。結婚式場ビルドしてくれ。で、もう一人か。で、こいつか。人々減ってんだ。ステージに乱入しようぜ。まあ、OK です。え、俺どこにいる？これ危ないよな、もう絶対落ちるよ。足滑らせて。あ、いた、メドーサボール。許さない。美しく光り輝く。ってかここに飛んでたらさ、一瞬で見つかるよね。上見た瞬間、あ、メドーサボールがいるみたいな。なんだ今の声は。お、なんか光線が。あお、石になっちゃった。これでもうみんな惑わされない。これでみんな争わない。石に総督のメドーサボール。地下にいてめったに出てこないんじゃなかったのかよ。ペロの石化を解くことはできなかった。すべてのやる気を失った。その目はどこか決意に満ちていた。そして夜が明けた。あれ、ここに移されてる。これ壊せんのかな。壊せない。俺のハンマーを持ってしてもこいつは壊せない。さすがメドーサボール、強敵だぞ。必ず助ける。メドーサボール必ず倒す。本当の力を取り戻せば石化も直せる。地下にこもってめったに出てこない。どうやって倒す。みんなすっかりやる気をなくしている。まるであの時のようだ。鉱石が石になってみんなやる気をなくして島には活気がなくなった。俺や荒くれに力を与えてメドーサボールをおびき出すものを作れないか。メドーサボールは光物を狙って壊しに来る。ピッカピカの建物を作っておびき出したらどう。ピッカピカの建物ならメドーサボールも黙っちゃいられない。きっとまた石にしに来る。え、金ピカのバーを作る。めんどくせえ。新しいバーを作るなんて言っても場所が足りない。そうだよ。おいらたちはもうダメだぞ。あそこをぶっ壊す。どこ、うん、ああ、あの山ね。荒くれの一斉はどこに行った。
俺たちは町を代表する荒くれ。この上までどうやって行くの、そもそも。魔法の玉貸してあげようか結構大変そうだったよね。わらが4つあるんだけど、うーわでかいや、これ超でかいぞ。ゴルドン酒場石器図1出た。体重と同じ感じか。123絨毯、金のレンガ壁、めっちゃ必要だな。問題はあれなんだよね、綿系なんだよね。綿が全然足りないんだよな。絨毯とか綿が必要なんだよね確か。なるほど、これはなんてバカでかい設計図だ。金ピカのバー、金ピカのバーなら光物を狙うメドーサボールをおびき出せる。これでやる気を出すのか、いくら頭の中筋肉でも。すげえ、なんだこれ。いや別にまだ何もできてないけどねこんなでかいものを作る。あ、でもこれあれか、みんな手伝ってくれる系か。物を入れろってやつだね、箱の中に。目指せゴールドラッシュその3、ゴールドン酒場。どうしてゴルドンに見向きもせずペロを石にしたのか。最も美しく輝いているのがペロちゃんだったから。メドーサボールはかつて島の鉱石を石にして希望を奪った。全てを諦めてハーゴン教団の信者になった。金ピカの酒場作るか。え、みんな手伝ってよ。この設計図中途半端な感じがしますね。設計図を3つに分けて作る。建築は俺たちも手伝う。よしよしよし。素材をたっぷり用意してくる。作り始めの部分を組み上げてくれ。最初の素材は自分で用意してほしい。金レンガの壁50個。 OKOK、 金レンガ50個くらいだったら楽勝だな。っていうのはこっから、こっから来んの、このさ、上に登ってくるのは大変だよね先に階段みたいなの作った方が良くないかいや、ここマッサージ部屋に引っかかるし。ちょっと待って、わけわかんねえなこれ。階段をちょっと作ろう。はしごでもいいんだけど、やっぱ階段の方がいいんだよね。ああ、はしご、まあいいや。まずは金壁。いや、120個作っとこう。いろいろ必要になりそうだし。ここちょっと預けとくか。ほいほい。え、どうする、こっから上に登ってく感じにする。いや、なんか難しいな。こっから登ってく感じにする。まずちょっとここら辺を組み立てよう。よし、これでいいや。これで作っていこう。じゃあ
金を50個置きましょうと。どこへ？金レンガ壁。第一層でいいんだよな。50個ってさ、どっからどこの50個これ。とりあえず50個置けばいいのかな。1、2、これむずいな。後ろからやってった方が良さそうだな。一番後ろを拠点に1、2、3、4、5、6、7、8マス目くらい。あ、ここか。あ、ここに置いていこう。とりあえず50個置けばいいって感じかな。ここ全部金壁でいいよね。あ、違った。敷き詰めていけば、まあまあまあ。これさ、一回一回さ、こうやんないといけないんだよ。で、2段目まで終わったから、3段目ここから自動生産システムがね、始まれば、もうあとは早いんで、どうせその間にさ、なんか取ってきてくれって言われんでしょ。OK。間違えた、間違えた。どこまでだ？端までか。で、ここも一列全部か。よし、最初の50個。大したことしてないけどね。これだけ見ると。ずいぶん組み上げが進んだな。あとは俺たちだけでもなんとかなりそうだ。ただ敷き詰めただけだよ。素材集めてきたぜ。え、どこ？ちょ、危険なとこに置くな。素材を取ってるときに転落死するやつが出るぞこれ。いや、みんな大丈夫か。お前らそんなにそんなにさ、密集したら落ちるって。絨毯、カーテン、金のかがり火、肉プレート、常夏ドリンク。よし、土台ができて素材も集まった。ゴルドン酒場を作る準備は完了。あとは俺たちでなんとかなる。設計図の組み上げは任せておきな。おめえはペロを取り合う俺たちのライバルだ。愛するペロを救うにはお前の力が必要だ。地下行動に危険を犯してまで行くなんてな。こいつら一体どうして。次、俺たちが建築を進めている間、お前さんたちだけができることをやってほしい。設計図を完成させるために特別な素材、ブロックライトを赤く染めたい。オアシスで取れる赤の染料、風のマントで飛んでいけばすぐ行ける。矢倉を使って登るといい。オアシスに行ってくれ。赤の染料10個。偉そうなスライムが縄張りにしていた。キングスライムかな。ちょっと待ってね、全然どうでもいいことなんだけど、これ転落死する人が絶対出るんで、柵を作ろう。
よし、こんなもんでいいんでしょう。みんな建築が進んでんね。うちのね、一応モットーは安全第一なんで、転落死する人がいないように、ちょっとまず周りをね固めてから。こっちはまあ大丈夫でしょ、こんだけあれば。もう少し作っとくここに行けないようにしとこう。よし、これでいいや。さて、では飛んでけと。やぐらを使って上へ飛んでけって言ってたんだっけ。まあいいや、上に進んでいきましょう。とりあえず上まで行こう。超上まで行ってるけど、いやすげえな、マジで怖いわこれ。不思議な力で弾かれた。ここまでってこと？いや落ちる落ちる落ちる、これほんと怖い。実際だったらね大して緊張感ないけど。いやー、飛び職ってすごいよな、尊敬するわ。はい、あーこっちもあるんだ。オアシスっていうか、あれは完全に海だよね。もうちょっとこっちか。ほい。いやめっちゃ広いわ、すげえなこれ。一つの島ってさ、ブロック何個分なんだろうね。これはまた、あ、何しに来た人間あの導きのために触れたかったんだけど、先に素早さが下がったって、何か遅くなったってこと。シャドウ打ってくるね。遅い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 。うわ、まずはこいつを倒そう。いって、周りを倒す。邪魔なやつから走れ。そんなにさ、自分攻撃力高くないんだよね。今会心の一撃が出たかな。よし、 OK。 周りは俺に任せろ。よし、あれイワシみてえなの。食べよう。はい、ゲー必殺使うべき、決めよう。これで無念。薬の葉を結構手に入れたね。特に何にもない。ちょっとステーキを食いますと。よし、導きの玉。いやー、探しましたよーって。サマルトリアか。でここでこれか、ドン。遅い遅い遅い、海の中だからめっちゃ遅い。よし、ゲット。もうちょい持ってく、念のため。回収が回収が難しい。 OK、 じゃあ帰りますか。帰っていいよね。なんかあっちに扉あんな。なんか島の捜索もしたい気がするんだけど、なぜここに。ちょっと木材回収していきますか、少しでも。木材ね、ほんと足りない今。なんか特殊な敵とかいるかな、あの強い敵。いやー、いるー、あいつちょっと倒していこう。ステーキ食って、攻撃力アップ。バトルレックスか。さあ来い、強いモンスター。まあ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 、まだいってたな。足元、足元に。よし、あ、これはやばいな、ちょっと離れよう。おお、
右回り安定だな。これはやばい、逃げる。おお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 お、ちょ、薬草にセットしとこう。いて、これだからやばい。間違えて薬草食っちゃったよ。いて、当たっちゃった。これは炎か、指導とか勇ましすぎでしょ。よし、900からのレシピ、ドラゴンキラー。マジか。てか作れる？ドラゴンキラーいきなり強くなったの。竜の鱗とかなんかすげえの手に入れた。もうあとちょっと探してる余裕はないな。柱サボテンの種、暗くなってきたな。いや間違えて散ったよ。これやろうと思ったら、あ、間違えちゃう、また薬草の無駄遣いをしてんな。ちょっとここら辺でこれを調達して帰ろう。枯れ草もそんなに多くないからね。では拠点に帰ります。ドラゴンキラーを作れるかちょっと調べよう。ちょっとさ、でかくなりすぎてもう訳が分かんなくなってきたんだけど。こっちじゃねえ、こっちだ。ドラゴンキラー、あ、変わんない。鉄の剣とそうそう変わんねえな。竜の鱗が必要じゃん。これみんなに装備させてあげようかなって思ったけどさ、そんなでもないな。まあ、1個作っとこう。強いことにはか、お前邪魔だ。何なんだ。ドラゴンの肉とか、これあれかな、レア度かな、星1って。まあ、レア度っていうか、あ、反省した。で、ちょっとドラゴンキラーこれ装備しよう。鉄の剣、多分みんな銅の剣なんだよね、まだ確か。まあいいや、戦闘前に切り替えよう。さすがにドラゴンキラーはあげらんない。みんなどこに行ってんの。これ上に行くのほんとめんどくせえな。ブラックブロックライトを赤を置いてもらうのは設計図完成した後の仕上げ。いや、もう完成したっしょ。え、さらに道具が必要なの。染色ガマ、色を変えられる。染色ガマで色を変えよう。おお、組み上がった。金のインゴット、ガラス、ブロックライトを作る。ほうほうほう、8個はいる。なるほどね。じゃあ釜を作りますか、まずは。あ、もうガラス早いな。500個出来上がんの。これか、土と油。ちょっと、あ、今料理してくれる人いる。ケロちゃんがあれになっちゃった、石になっちゃったけど、取ってきたこれとこれとこれとこれ、ここら辺はちょっともう全部預けよう。果たして自動料理生産システムが稼働してんのかはちょっと分かんないけど、よし、上行こう。みんなどうやって上行ってるんだろうな。ちゃんとここから来てんのかな。じゃあここに染色釜置いときましょうか。ほい。
てブロックライト、わあ自分で置かなきゃいけないのか。ここにあれ持ってこよう作るやつめんどくさい。これをもう一個作ろう。インゴットでいけるからね。で仮眠室も作る。仮眠室ってほどじゃないけどベッドだけポンって置いとく。あんまりこだわりすぎるといけないからね、本当に置くだけ。こう上に行くのがね若干めんどくさいっていう。よし、でここにこれ置こう。ここ作業部屋で、ここ俺の寝るとこで一回寝る完全に仮眠。物を作るとは大変なことなのだ。さてそれではブロックライト、ブロックライトが8個って言ってたっけ。あこれか。金のインゴットが若干少ないけど、ただまあ生産はしてるからね今。えこれをどうするんだっけ。染める。何を染めよう。えここで染めろってこと。ちょっと待って、これをどうすんだ。え染めて作るってこと。今持ってるやつじゃないの。これ赤8。えどうなってる。あ染まった。左下が赤くなるのか。ここここちょ分かれてるんだけど、ここここそこには置けません。ああなるほど、絨毯の色に合わせるって感じね。でラストワンは逆側か。よし OK、これで1段階完成したんじゃん。ちょ来てくれ来てくれマジこいつはどっから来るんだろう。すげえ見ものだなあいつ迷ってんぞ高いところからこう。えあいつ来れねえんじゃねえのこっちにあ来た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 大変だな。俺何のためにさあのはしごかけてあげたんだよ。一つ目の設計図は仕上がった。金ピカの酒場ならメドーサボールもおびき出せる。染色釜を作った、うん、ライトだけじゃなくて特定の建材を好きな色に染められる。ビルダーにとって最高のもんだろう全部を染められるわけではないけどいろんなもので試してみるといい。おおおおおすごいすごいすごい。ちょっと待って、ここさやっぱり周りもう少し整備しよう。本当に転落死だけは怖いからね。よしこの調子で酒場を完成させればメドーサボールをおびき寄せられる。2つ目の酒場の設計図、その場で書くからね。ゴルドン酒場設計図2。おお、さらにさらに豪華になってる。なるほど、ま俺は作んないけど。ガラス窓の使い道、切ない恋の物語、美しい髪の乙女、輝くような島の男に恋をした。乙女は嫉妬に苦しめられ男を殺して地下深くへ戻っていった。メドーサボールとゴルドンちゃんのことじゃないかと思うのよ。俺あいつに突然好きになられてずっと付きまとわられた。
へえ。ゴルドンさんの宝物だった笛を取り上げて半分だけ神殿に祀っていた。今や憎しみに変わり光り輝くものを石にするようになった。人も魔物も小石というのは複雑。今は小石建築だ。バスや。そうだね。よし、次は何を取ってくるんだ。必要なもの、青いブロックライト、青の染料、坑道の地底湖を潜った先にある地底湖のあたりに潤い好きのホイミスライム。よし、 OK。 というわけで、じゃあ次回は第2段階のところからやっていきましょうかね。ちょっとね、この周りをね、やっぱり転落死が怖いんで、作ってるうちに多分ここ完成すると思うんで、次回はそこからやっていきたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。じゃあ作りますか。